IQ246 華麗なる事件簿、捕まるならあなたにと思っていたのにというメッセージを織田裕二扮する法門寺写楽に残して、あまりにもあっさりと逮捕されてしまったマリア T。 まあ案の定その正体は中谷美紀演じる監察医の森本智美だったんだけど、まあ実のところは成りすましていたとのことで、となると本物の森本智美っていうのは今いずこね。で、それはそうと、マリア T が森本智美であることは、それこそ一番初めから誰もが思ってたことで、他に候補者もいなかったしね。で、実はなんと制作サイドが明らかに暴露するようなとんでもないミスが、というのは、マリア T に関しては、そのシルエットからショートカットの細身の女性で、爪は短いながらもね、ネイルが施されていて、で、第1話のスタッフロールには、ネイリスト、かっこ中谷美紀として名前があって、中谷美紀扮する森本智美は観察医ということで、ネイルはしていない。ということはね、マリア T も中谷美紀が演じているっていうのがバレバレ。で、これを裏付けるかのように、第2話のスタッフロールではネイリストの表示はあったものの、かっこ中谷美紀っていうのは消されていたわけで、まあミステリーなだけにね、この手の配慮不足っていうのはある意味致命的かもね。で、まあそれはさておき、いよいよストーリー的にもクライマックスを迎えるわけなんだけど、なんと今度の第8話では写楽が逮捕されてしまう。で、そして警視庁のキャリア管理官牛田博人として、スマップの稲垣吾郎がゲスト出演。 IQ246 の超天才とエリート管理官の対決。で、さて、そんな IQ246 華麗なる事件簿に、今回もあの方からメールが。78年といえば、麗しの探偵が公開された年ですね、のセリフにつられて、そんな映画あったかな、と調べてしまった今日この頃、皆様いかがお過ごしでしょうか。なにわのフォレストガンプです。IQ246 華麗なる事件簿第7話、今回は、女優の妬みと嫉妬にまつわる事件でしたね。この手の展開は数々ありますが、女同士のドロドロした部分や撮影の舞台裏などが登場し、私にとっては楽しめるツボだらけの嬉しいパターンなのです。それにしても、麗しの探偵という映画はないものの、1978年といえば、ナイル殺人事件、ピンクパンサー、女王蜂、など探偵物や謎解き物の当たり年なのです。これにはちょっと驚きました。ところで、今回は華麗なるのタイトルにまつわるハリウッドスターを紹介したいと思います。それは今は亡きスティーブ・マックイーンです。マックイーンといえば大脱走、荒野の七人をすぐに思い出しますが、実は最も数多くの華麗なるのタイトルがつく映画に出演した俳優なのです。まさにキングオブ華麗なるなのです。1968年の華麗なる賭けをきっかけに、翌年の華麗なる週末、1972年にはジュニア・ボナー華麗なる挑戦と3作品に出演しています。しかもたった5年間に3作品という慌ただしさなのです。2作目の華麗なる週末は、その前年にヒットした華麗なる賭けと監督も同じであり、それならいっそ便乗してしまえとなったものかと思われます。さらに、もう一丁といった感じでサブタイトルにしたのが、ジュニア・ボナー華麗なる挑戦ではないかと推測するのです。一本目の華麗なる賭けは大金持ちの大泥棒の話で、なかなかに華麗なる感があったと思います。しかし、華麗なる週末と華麗なる挑戦にはどう考えても華麗なる感はなく、
やはり華麗なる賭けの便乗タイトルと思えてしまうのです。いずれにせよマックイーン自身に華麗なる感があったからこそ OK となり成立したタイトルなのだと思います。 IQ246 華麗なる事件簿は終盤に入り大きな動きが出始めた様子です。主な出演者のうち誰が一番華麗なる感があるのかじっくり見届けたいと思います。ふん、ということで何はともあれ IQ246 華麗なる事件簿これからもしっかりと見届けたいと思いますね。はい。